今回は、あるウイグル人講演者の情熱的な主張を深掘りします。解放への道は一体どこにあるんでしょうか。講演者はまず、ウイグル民族運動の核心にある分裂を招きかねない問いを投げかけます。ナショナリズムか、それとも宗教か。彼は宗教が邪魔だっていう考えに真っ向から異を唱えるんです。過去の失敗を本当に理解するには、歴史に潜むある破壊的なパターンを見る必要がある、と彼は言います。彼の分析の中心にあるのが、20世紀に起きた2つの大きな独立運動です。最初の運動は、指導者への宗教的な非難のせいで、内部から崩壊したんだ、と彼は断言します。そして、2度目の運動も、宗教的なレッテル貼りが原因で内部分裂し、失敗したと主張するんですね。じゃあ、これらの歴史的な悲劇の裏にある共通点って、一体何なんでしょうか。問題の根源は、ブズク・アキーダ。つまり、聖典より伝統を優先する、腐敗した信仰のことだというんです。この腐敗した信仰が内輪もめを生んで、本当の敵を見えなくさせてしまう、と彼は論じています。これは、伝統に固執して預言者を拒んだ歴史上の人々の姿と重なると彼は見ています。さて、問題の原因を突き止めた上で、彼が示す解決策、これが唯一の道だと言います。彼が示す団結への道は、とても明確な3つのステップからなっています。聖典に立ち返ることで得られる最も重要なもの。それは、焦点が明確になることだ、と彼は言います。クルアーンが示す敵はただ一つ、中国だけ。だから内部対立がなくなるんだ、と彼は力説します。こうして一点に集中すれば、内輪もめをやめて、本来の戦いに全力を注げるわけです。彼にとって、この道は、政治的な闘争をもっと深い、神聖な義務へと変えるものなんです。そしてそれは、他の何よりも優先される、たった一つの最も重要な義務になる、と。そして彼の結論はこうです。祖国の解放こそが最高の崇拝行為なのだ、と。彼の主張は最後の私たちにこんな問いを投げかけます。一体、人々を真に団結させるマナとは何なのか。